勉強のさ、モチベの維持って本当に重要だよね。勉強中にスマホ見ちゃったりとかってさ、やっぱあるよね。それを解決するための勉強法が、一斉のせ、こんにちは、ひめひまです。今回はですね、皆さん、ついに夏休みが終わって学校が始まりましたよね。で、ここからテスト勉強っていう人もいると思うし、模試っていう方もね、多いと思います。あとはもうね、夏が終わって受験の追い込みって方もね、多いと思うんですよね。で、今も大学受験に向けてね、頑張ってるんだけど、結構勉強法どうしてるっていう質問をね、めちゃめちゃいただくんですね。というわけで今回は私の勉強法総集編を大公開しちゃいたいと思います。多分参考になる部分もあるので、ぜひ最後まで見てください。では早速やっていきましょう。レッツゴー。ということで、みんなね、勉強法どうしていいかってね、難しいですよね。でも、安心してください。私も、高校3年生なので、もう学生歴は長いんですね、結構。なので、いろんな勉強法をやってきたの。なので、その経験を踏まえたおすすめの勉強法と、さらにみんなが知っている、キャンパスが、学びレシピっていう形でね、いろんな勉強法を提案してるんですよ。なので今回は、ひまひまおすすめの勉強法や、いろんなシーンごとにね、合う5つの学びレシピの勉強法を紹介していくので、きっとお役に立つと思います。今結構本当にね、効率とかいろいろこう勉強法を、自分でも試行錯誤してきた人間ではあると思うので、ぜひ皆さん信じてくださいね。はい、まずはワンポイント目です。勉強の中で特に大事なのが時間です。もう私は本当にね、時間はね、命だと思ってます。私はもう常に効率化って言ってるじゃないですか。なので、もう効率化はすごい意識してて、勉強の中で時間をどう使うかってね、すごく大切だと思うんですね。なので、時間の有効活用に効く勉強法その1。すぐに書く、見返す、メモ弁です。はい。もうこれは、授業中にも意識できるし、テストの一人での復習にも活用できるよっていう感じの勉強法ですね。でね、メモ弁っていうのは、今回のメモ弁で使うのはこちらです。ノート付箋とロール付箋とブッククリップになります。はい、じゃあまずはロール付箋使っていきます。じゃーん、こちら。じゃあ一旦教科書に使ってみますね。こうしてグイーッと出したら好きな長さのところで切る。きれい。じゃあ例えばこういうところにペタって貼ります。で、例えばじゃあこのイングランドが私はなんか書きたいなって思ったら、イングランドはみたいな感じでできちゃいます。はい、次はこちらのノート付箋使っていきます。ノート付箋は、大きい方は、なんかこのノートの継ぎ足しとかにもできるのね。だから、ここでちょっと書き終えなくって、この物語。みたいなことを書いてしたらピーって取ります。そして、ここに継ぎ足しで貼れる。これはね、結構みんなやってると思いますが、便利ですよね。で、こう折れば見て。ほら、収納できちゃう。最高です。はい、そしてちっちゃい方なんですけど、これノートに使ってもいいし、例えば今だったら、先生がテスト出るポイントみたいなの言って、こう問題とか書くじゃないですか、いっぱい。そしたら、こんな感じで授業を受けてる時に先生の補足をね、必ず付箋にメモして貼ります。その時にちょっとしたメモならロール付箋。で、少しメモが多い時はこんな感じでノート付箋を使うのがベストです。こんな感じでね、ノート付箋使い勝手がもう最高です。はい、あと皆さん見てください。じゃーん。これ何だと思いますか？これなんとブッククリップなんです。こうやってね、ピュッピュッとやって、クリップになっちゃうんですよ。はい、今ね、この厚さが全然違うのわかる？こっちとこっちで。左右の厚さが全然違うじゃないですか。でもこれ、こうやってやって、ブッククリップで留めると、
厚さが全然ね、違うのにね。よいしょ。こんな感じで、もうがっちりと止まるんです。で、しかもこれ、こうやってペン型にもなってね、ペンケースに入っちゃいます。もう、本当にね、これ、ほんと、国有さんありがとうございます。本当に、これ求めていたから、私たちは。ブッククリップって結構何気にさ、邪魔だったじゃん、あれ。大きくて。でも、このペン型になることですごい入りやすいし、これはほんと、全国民が買うべきです。はい、こんな感じで普段の授業から必ずメモしてね、こうやって貼っておくと、なんか自分の頭の中でも情報がまとまるし、まあこう視覚的にもね、情報がまとまるので、見返しもしやすくてとてもおすすめです。これがすぐに書く、見返すメモ弁です。ちなみに私のおすすめはこの黄色のロール付箋です。そしてノート付箋の方のおすすめはこのピンクです。かわいい。はい、続いて2つ目も時間の有効活用にいい隙間時間にチョコ弁です。もうこういうのも私大好きです。皆さん暗記系だと、まあ大体ね単語帳を使いますよね。で、それかなんか自分で表みたいなのを作って、こうルーズリーフにまとめる人とかも多いですよね。今もう結構どっちもね使うんだけど、なんか後でちょこっと見返すときに、ごちゃごちゃで見づらいことってねめっちゃあると思うんです。例えばこう、ルーズリーフを使った時だと、こうもう大きすぎて、まずなんかもうどこに何があるかわからないし、単語帳でもなんかもう単語しかないから文章書けなかったりとか、結構ね、みんなこう悩むとこはね、あると思うんですよね。そんな時に、こんな感じで要点や暗記したいことをこのミニルーズリーフに書いてね、ミニバインダーにまとめておきます。で、後で電車の中とか、まあ、ちょっとしたね、隙間時間とかにこうやって繰り返し暗記、で、間違えたらチェック。また暗記って繰り返すとめっちゃ頭に入りやすいんです。このね、ちっちゃい付箋もね、めちゃくちゃ便利なんですよね。もう画期的。まあ、隙間時間ってね、なかなか集中しづらいと思うんですけど、これだとね、単語帳みたいに使えて、隙間時間を有効活用できるんですよね。まあなんかそれこそ私、結構攻略法なのが、歴史とかめちゃくちゃ苦手なんですよ。日本史、世界史とか。でもああいうのって大体、こう、一問一答ワークみたいなやつってあるじゃん？文章と答えみたいな。そしたら私、その文章と答え、どっちもセットで覚えるのね。で、そういう時って、単語帳には書き込んでも、スラスラこう見れないし、まあ書き込めないじゃん。文章だから。だから、もう本当にその文章と答えをセットで覚えるにはもう最適すぎるなって私は思います。このね、なんとも言えないサイズ感がね、いいですよね。なんならテストの当日のその1限と2限の間とかにこうチェックするのもまたいいと思います。これが隙間時間にチョコ弁。ぜひ真似してみてください。ちなみにたくさんね、色もあるんですけど、私のおすすめカラーはこの緑です。はい。次は、時間の有効活用にいい、勉強法3つ目です。バインダーにひとまとめ、閉じ弁です。プリントってめちゃくちゃ学校で配られるじゃないですか。でさ、本当にさ、必要な時に何がどこにあるかわからなくなっちゃわない？あれって。でも、これがあれば、テスト前に慌てて探すこともなくなるんです。で、これどういうことかというと、先生から配られたプリントってすぐにその場でバインダーに閉じるのが効率化重視の勉強法としてはベスト。この薄型パンチならバインダーにつけられるからその場で穴を開けて閉じることができ絶対になくさないし超便利なんです。これも画期的ですね。プリントって本当にめちゃくちゃ配る先生とかいるじゃん。だからすごく多くなりがちなんですけど、本当になんか重要なポイントとかがさ、こうまとめられてたりとかもするからちゃんと勉強に活用したいよね。このバインダーにひとまとめ、閉じ弁なら、ちゃんとプリント活用もできるのでぜひやってみてください。ちなみにおすすめは、このくすみカラーのめっちゃ可愛い青です。私はね、中学の時にね、このバインダーを毎回のテストごとに一個一個買ってましたね。だから家にめっちゃあるよ、これ。続いては
4つ目です。これもね、もう本当によく質問もらったりして、みんなもね、実際悩んでると思うんですけど、勉強のさ、モチベの維持って本当に重要だよね。いや、なかなかね、まあ暇もなんですけど、やる気出なかったりとか、勉強中にスマホ見ちゃったりとかってさ、やっぱあるよね。それを解決するための勉強法が、ご機嫌勉強計画、モチベンです。ひわの動画を見てくださってる方ならわかると思うんですけど、ずっとやってるんだけど、勉強前にね、計画を立てることって本当に大事なんだよね。例えばほら、勉強で計画を立てないと、いっかーってこう、ちょっと、なんだろうな、ちょっとモチベーションにつながらなかったりとか、それこそ、やっぱ自分との勝負なので、とにかくね、書き込むことは大事です。これ、キャンパスのスタディプランナーって言うんだけど、これに勉強の計画をこんな感じで記入しておくんですね。で、勉強が終わった分だけタイムログの欄をマーカーで塗りつぶしていくんです。教科ごとにね、こんな感じでマーカーで色分けするんだけど、今は数学は青っぽいし、英語は黄色かな。で、地理は緑で、古典はピンクですかね。みんなはね、何色のイメージですか？はい、今ね、こんな感じで分かりやすいように色は塗っちゃいましたけど、こうやって勉強の計画を立てて、終わったらその計画がちゃんと予定通りに進められてるかっていうのをチェックすることによって、達成感を感じることって本当に大事で、それがね、次の勉強のモチベにつながるんです。だってさ、ほら、しっかりできてたら、よし、このまま頑張ろうって思うし、この昨日の自分の分もさ、こう、メモしてあるわけだから、昨日の自分より頑張ろうってもなるしね。ご機嫌勉強計画、モチベン。これはもう皆さん絶対にやるべきです。はい、最後は勉強法っていうか、勉強について大事な文具です。これまでもうほんと数多くの文具を紹介してきたんだけど、やっぱりね、大事なのって、ストレス軽減ベース文具なんですよね。使う文具のストレスが減ると、集中力も上がるし、やる気にもつながると思います。ということで紹介したいのがこちらの4つです。はい、まずはこちら。よく消えるのに折れにくい消しゴムです。これ何が進化系かと言いますと、じゃーん、平行四辺形なんです。なので、狙って消しやすいです。細かいところとか。消しやすい！文字と文字の間とか、ほら、消しやすい。はい、こちらがフラットが気持ちいいノートです。これ何がフラットが気持ちいいかというと、なんと、めっちゃ開けやすいんです。これフラットに開くんですね。1枚目とかって結構ここが、表紙の部分がこう、盛り上がってきてしまったりとかするんですけど、これはペタッとちゃんと開きます。もちろん1枚目だけじゃなくて、どこを開いてもこうやってフラットにね、開くんですよ。毎回さ、開けるたびにこうやってやってたじゃん。それがないの。すごくない？見て。はい、続いては、さっと芯を入れて書き出せるシャープペンシルです。これ、さっとっていうのはどういうことかというと、はい、これだけ。すごくないですか？さっとっていうのはどういうことかというと、はい、これだけ。すごくないですか？普段はこう、蓋を取って消しゴム取って入れてっていう、もうこのね、作動が本当にね、効率が悪いんですけど、これならもう超完璧。しかもこの 1.3 ミリを今回持ってるんですけど、これはマークシートにもおすすめです。やっぱ太い芯なので塗りつぶしやすいし、このやっぱキャップがないのでね、芯をさっと入れられるところもテスト向きでありますね。このペンケースはすごい大容量だし、大きく開くので、スタメン文具も取り出しやすいです。もうこういうね、テンションが上がる文具って本当に大事。なので、こういう文具を使うと、勉強中に消しゴムが折れちゃったりとか、集中してる時に写真を入れ替えて、この時間かかるとかの、勉強のそういう小さいね、ストレスからも解放されるし、集中力もね、続きやすくなりますし、モチベになってまた勉強頑張ろうって、もうこういういいサイクルがね、生まれるので、本当におすすめです。
もうノートもね、ほんと可愛いカラーいっぱいあるんですけど、特に私の可愛いおすすめって思うカラーは、こちらの明るい青がいいよね。ぜひ、ストレス軽減ベース文具使ってみてください。はい、というわけで今回はひまの、勉強法総集編を紹介しました。テストも受験も頑張ればもう絶対にね、乗り越えられますし、いかにその中で効率化やモチベをね、上げるかって大事だし、そうするためにも自分に合った学び方を見つけることがとっても大事だと思うので、ぜひ参考にしてくれると嬉しいです。今回紹介したキャンパス学びレシピについて、詳しくはキャンパスの公式ホームページに載っているので、ぜひ概要欄のリンクからチェックしてください。みんなで一緒に勉強頑張ろうね。では次回のひまひまチャンネルもお楽しみに。バイバーイ。みんな頑張ろうね。We can do it!